1枚選んでもらいます。はは今のカエルちゃん使います。1枚、はい、選んでください。選んでた？うん。今からこのカエルちゃんが当てたいと思います。おお。切っちゃいます。カエルちゃん、カエルちゃん、サルさんのカードを探してきてください。あれ？カエルちゃんはどこに行ったんでしょう。あ、いました。これです。見てみますか？ああ、ゴーリ。カエルちゃんは潰れたままでかわいそうなので、そう。行ってきちゃいました。ぷい。ぷいぷい。